進むしかないんだ俺は。勝敗を決めるのはスピードです。敵の増援に包囲される前に行きます。死んでない。私大丈夫？よくも私をこの死ぬの嫌。怖い。倒さなければ倒さないと。まだ来るか。無駄な抵抗を。無駄は
なやつめ。こいつうかつに前に出るから